おとといまでのドカ雪から一転、今日は気温が急上昇、一気に雪が溶け出しました。水しぶきを上げながらトラックが進んでいます。かなり運転はしにくそうですね。小樽市奥沢の住宅街に行ってみると。こんにちは。今雪かきされてますけど、半袖寒くないですか？いや、今日は高いね。あ、高いですか？なんか見たことあるな。あ、ありがとうございます。雪かき下敷きになってんのさ、これの初めて、この素で。え、ここで？こちらの80代の女性はまさに危機一髪でした。今朝は午前10時頃から雪かきをしていたといいます。半分残ってたやつが今これ後片付けしてるんだけど、こう車通れなくなるからね、仕方がなくやってるんですけども。小樽ではおととい12時間の降雪量が統計開始以来最多の46センチを記録。あ、こちら屋根から落ちてきた雪でしょうか、高く積み上がっていますが、屋根からせり出した雪とくっついてしまってますね。昨日に続き今日も日中の気温がぐんぐん上がり、午後0時半ごろには 7.3 度を観測しました。女性の家でも屋根に積もった雪が軒先からせり出していました。これが危ないからね、あんまりそば行かないし、こっちダーッと来るでしょ、うん、こっちまで飛んでくる。注意しながら作業していましたが、女性は屋根からの落雪に巻き込まれ、そのまますっぽり埋まってしまったといいます。幸いすぐに近所の住民に助け出され無事でした。これやってる時に落ちて当たったんですか？腰と頭と、いや、このまま倒れたから、頭に落ちたから、このまま落ちた。あの雪がかぶさって、これも落ちそうだから気をつけてくださいね。これも今後で落として入ります。一人暮らしのお年寄りにとって雪かきはやはり重労働。ひどい時は夜通し雪かきに追われることもあるということです。道内では今シーズン、除雪中に屋根やはしごから転落したり、落雪に巻き込まれたりして、すでに8人が死亡しています。雪かき中はもちろん、外出して歩いている時も近くの建物からの落雪に注意が必要です。一方、おとといまでのドカ雪で歩道を歩けないほどの雪が降り積もっていた手稲区。今日までにだいぶ除雪も進んだようですが、こうした道路状況に影響を受けやすいのがピザ店。今日も昼から注文が入り、配達へと出ていきます。道幅が結構狭くなったりもしているので、車間距離気をつけてねとか、そういうふうには言ってます。スピードを抑えて走ったりして、ハンドルがあんまり取られないようにするように気をつけてます。今日の路面はガタガタの圧雪路面だったり、濡れたアスファルトだったり、プラスの気温で溶けかけてシャーベット状になっていたりと様々。雪溶けていろんな車が取ってぐしゃぐしゃになってる時が多いので、結構ガタガタ道になってますね。主要道路と生活道路で大きく変わる路面状況に、配達にはいつもより時間がかかっているということです。